はい、皆さんこんにちは。機械系男子のケンチです。今回はですね、池井戸潤さんの書かれた陸王を読み切ったので、こちらを紹介していこうと思います。この本はね、すっごい分厚くてですね、700ページぐらいあるんですよね。760ページぐらいだったかな。そんぐらいある小説でね、結構長かった、ページ数にしては長かったですけども、でも年末年始のお休みの時に一気に読んだんで、読んでる期間的にはそんなに長くなかったですけど、で、この陸王ですね、僕にとってはね、初めての、本で読むのは初めてかな、池井戸さん。半沢直樹とかはちょこちょこ見てましたけども、本で読むのは初めてのね、池井戸さんだったんですけども、やっぱりそのドラマ化とか映画化されてる分だけあって、これだけで700ページ長い本だったんですけども、かなりね、読みやすくて、スラスラと、なんか本当に心地よく読めるって感じでしたね。展開がすごい急激なわけじゃなくて、本当に自分のペースで読んでも十分楽しめる。本当にじっくり読んでもいいし、僕みたいに正月休みでね、もう半日ぐらいずっと読んでるっていうこともできるような、本当に飽きが来ないっていうんですかね。やっぱりドラマと同じような感じで、その展開の切り替えがうまいっていう感じなんですかね。一つのシーンをずーっとやるんじゃなくて、シーンがね、適度に変わってくれるんで、4時間でも5時間でもずーっと読もうと思ったら読めるような本になってるかなと思います。で、この陸王ですね、物語としてはですね、老舗の旅業者、小はず屋さんっていう会社がですね、どんどんやっぱ先細りしていく旅業界の中で、自分たちの会社、社員を守るために、なんか、新たな事業のお金になるような事業をやんなきゃいけないってことで、一生懸命悩んだ末に、ランニングシューズの業界にですね、一歩踏み出していく、入っていくっていうお話ですね。なのでね、最初の設定としてはやっぱりもう、先細りしてってるんで、業績が。新規事業をやるとは言いつつも、新規事業に当てるお金がないんですよね。そんな中でのやっぱスタートなんでね、結構なかなかね、話がすぐに、ね、いかずに歯がゆい思いをしたりとか、本当にここぞっていう時に問題が起こってね、やっぱ資金が必要、お金が必要になったと。で、その時に銀行はやっぱ手を貸してくれない、現実的な問題とかあって、結構終始ね、楽しめた作品となってますね。で、僕はですね、池井戸さんのイメージ、半沢直樹のイメージしかないんで、イメージとしては、やっぱ絶対悪がいて、それをね、暴くっていうか、打ちのめしに行くような、そういう話の展開かなっていうイメージが強かったんですよね。絶対悪がいる方が分かりやすいんで、そういうイメージがすごい強かったんですけど、このね、陸王に関しては意外とね、それぞれのスタンスっていうか、あり方ですね。その、コハゼアっていう会社と、あとはその競合、ランニングシューズの競合の会社、あと選手とかがいて、それぞれね、別にその出方として、スタンスとしてね、全然普通に合理的な動き方なんですよ。会社の出方としては、やっぱコハゼアとして取引したい、その材料を下ろしてほしい会社がいるんですけども、その材料の会社をですね、競合のアトランティスさんが奪い取っちゃうんですね。横取りするような展開もあったんですけども、でもそれもね、別にアトランティスのやり方もちょっと汚いとかあったんですけども、やっぱその材料業者としては、出方としては全然おかしくないんですよね。そっちにも、相手にも相手の会社の社員がいるわけなんで、どっちがね、業績が会社として成長していくかなっていうのを選んだ上で、大企業であるアトランティスを選んだっていう選択になってくるんで、その企業のあり方っていうか、スタンスとしてはね、どれもね、別に間違ってないような印象を受けたんですよ。でもその中でですね、最後は、担当者の人のですね、人格っていうか、人の接し方ですね、そこの気持ちの寄り添い方とか、そこでね、ほころびが生じたっていう、その大企業の担当者が選手との接触を図る中で、ちょっとね、やっぱ出方がまずかったところがあったと。言うなれば悪手を取ったんですね。悪手になるような取り方をして、で、そこで生まれた隙をうまく小ハゼアが取ってったっていう、選手にね、より親身になって、その選手の心を動かしたっていう展開で、本当に、企業としては別に間違ってないし、企業として利益が生まれないと存続していけないので、企業のスタンスとしては間違ってない。でも最後はやっぱ人と人とのコミュニケーションの中で、ほころびが生じたっていう、そこらが結構僕としては面白く読めたとこでして、あとはですね、登場人物全員に情熱がすごいあって、コハゼアとしても自分たちの会社をね、変えていくために一生懸命頑張ってるし、ランニングシューズを履く選手としても人生がかかってるわけなんで、すごい一生懸命。ここでね、すごい自分が共感した部分っていうのがあって、それがですね、できることを全部やるって、全てやるっていう、この考え。その上で、結果を見て、負けだろうが勝ちだろうが、その結果をですね、真摯に受け止めるっていう、この考え方、本当にね、全部やるっていう考えを再認識させられた、すごいいい一冊だったなと思います。はい、それではですね、今回は池井戸さんの陸王を紹介させていただきました。ぜひですね、誰かの情熱に触れて自分の心も動かしたい。あとはね、成功したいことがあって、全てやるっていうその考えに、ね、共感したい人とか、ぜひね、読んでみてほしいなと思います。はい、それではですね、今回の動画はここまでになります。ご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。